雨か。ラマだよ。この空ではさすがのお前も星を読むことはできぬか。星は読むものでも見るものでもございませんわ。目にばかり頼れば大切なものを見逃すでしょう。ではどうする。目をつむるか。ええ、それがよろしいかと。耳を澄ませば聞こえてきます、星々の。ならば聞かせよ。星は何を歌う。地と滅び、その末にこの世を照らすまばゆいばかりの光の歌。地と滅びか。確かに魔物は増加の一途をたどり、我ら人間を脅かしておる。だがその後に待ち受けるはまばゆいばかりの光とな。面白いではないか。光とは富か、あるいは栄光か。地と滅びをもたらすのは魔物とは限りませんわ。まさか大きな戦が起こったりするのか。可能性はありますね。フェネスとの戦か。我らルーネスの地を狙ってるのはフェネスだけじゃないよ。大国のホルンやウェズエットとも国境を接しているんだから。でもホルンやウェズエットとは少なくとも敵対関係にはない。今はね。もしもその均衡が崩れることになったら、僕たちリオニスのような小国はひとたまりもない。また魔物が。モントよ、殲滅せよ。